発言してください。どうした？ルール説明していこうかな。なんで今すんだよ。よくわかんないですけど、酔っ払ってるんで、まあ、大丈夫です。全然気にしないでしましょう。真面目にやれよ、お前。なんで酔っ払ってんの。なあ、ねえ。はい、静かに静かに。あ、すいません、ごめん。楽しい。ほんと知りたい。人狼知りたい。寂しい。人狼誰か知りたい。人狼。5番のプレイヤーは発言してください。誰が黒なの？誰白なの？あ、ハンガーが足りないよ。あんたたけし、ハンガーがないやないの。まあまあ、ハンガーのがないのはよくないよ。あんたたけし、ハンガーじゃなくてあんたこれ買ったのハンバーガーやないの。私が欲しいのはハンガー、あんたこれ買ったハンバーガーやないの。放送を始めてください。もう、ほんとやばい。ほんと面白かった。もう無理だよ、こんな。4番のプレイヤーは発言してください。寂しい。俺村人なのに辛い。釣られるのやだ。釣られるのやだ。辛い。村人なのになんで僕を釣ったの。辛いよ。やだ。あ、気持ちいいっすね。気持ちいいっすね、これ。これが風俗ですか。いや、なんか初めて来ましたね。いや、めっちゃ気持ちよかったっす。夜が来ました。目を閉じて。おい、何のゲームだよこれ。え、まだ続くの。ゲーム終了。人狼の勝ちです。タスクギル。いきなり外人になってんだけど。いきなり外人になってるぞ。タスクキルしてくる。よろしく。おー、まあ、ゲームし、内容言ってくんないと、ルールの、あれまた、先般だよ。村人だ。あ、僕もタスクキルって言った方がいいな。やばい。え、やばい、何も聞いてなかった。4番めっちゃ聞きたかったな。お願いします。はい、私が占い師なんですけど、隣のセオリー通り6番さんを占って、白でした。他は何も考察特にないんで以上です。6番のプレイヤーは自分も村人でした。ちょっと自分ちょっとタスク切ってて2番さん3番さん4番さんの話聞いてなかったんですけど、他に占い師がいたのかなって、もしいたらちょっとチャットで書いてもらえると嬉しいんですけど、あとそうですね、ちょっと4番さんルームの人なんですけど、ちょっとルール説明を言ってもらわないとどういう進行か、ね、分かんなくなってしまうので、そこだけちょっと次から気をつけてもらえると嬉しいでございます。その時点でちょっと僕はちょっと怪しいのかなって思ってます。はい、よろしくお願いします。1周目で2周目からちょっと考察していきます。1番のプレイヤーは発言してください。人狼で太鼓なの。こんばんは。あ、そうなの。初めてなのであまりよく分かってないですが、2番さんと5番さんが占い師って言ってて、6番さん占って村人って言ってました。お願いします。あ、これ2番ないんだっけ。のプレイヤーは発言してください。え、すいません、さっき、2番で可愛い声指令をしたんですけど、あの5番さんが黒ですね。あのセオリー通りにやらなかった私も悪いんですけど、あのどうしよう。え、あのでも私占い師なので5番さんは黒で見ているので、あまり考察うまくできてないと思うんですけど、見ていただけたらと思います。以上です。2が3番のプレイヤーは発言してください。あ、でもチャット打てないのか僕。2番さんと5番さん対抗です、ね、女しかいねえじゃん。2番さんか5番さんどっちか釣る。まあそうだね、グレーでちょっと、まあ、4番おー、リスナーか発言してください。
どうした？ルール説明していこうかな。なんで今すんだよ。先ほどね、ルール説明できなかったんで。最初ね、初日はね、狼さんは噛まないように。あ、うちね。初日の狩りは守らないように。ルール説明遅いね。いいぞ、お前ら叩け叩けお前らとことん叩けこいつを。お願いします。狼ね、初日は噛んじゃダメだよ。だって、僕が君を食べちゃう。いやいや、もう遅いんだよ。もう遅いんだよ、お前。さらに、BGM 長くなし。発言してください。はい。4番さん、説明遅いです。私が本物の占い師なので、私は2番さんが黒だと見てます。他には考察ないんで終わります。6番のプレイヤーは、いやそうですね、ちょっと4番さんがちょっと意味がわからないので、ちょっとそうですね、何言ってるのか僕には理解できませんでした。でも2番さんと5番さんがそう CO で占い師っていうなら、まあグレでどっちかやるしかないのかなって思ってます。まあそうですね、ちょっと難しいな。2番、2番かな。でも2番な気する。なんでセオリー通りにちょっと行った、行くのがちょっと行かなかったのが、怪しいですね、やっぱり。1番のプレイヤーは発言してください。発言してください。2番さん初めてって言ってたんで、なんとなく私は5番さんが怪しいかなって思ってます。本当だ、初めてだ。いっぱいしてるぞかな。以上です。投票を始めてください。そうやな、そうなるとでもそうだな、オラじゃないべの可能性もあるな。5番かな。あ、5番だと思うわ普通に。5番のプレイヤーが選ばれました。はい、やっぱり信用を勝ち取れなかったのかなってちょっと思っちゃったんで、またもしできるのだったら、できたらもうちょっと信用できるようなことを言えたらいいなと思いました。幸せやな。夜が来ました。目を閉じてください。で、これどうするんだろう。昨夜死んだのはイチゴだー。死んだー。6番のプレイヤーは、そうですね、ちょっといちごちゃん死んだのは多分まあまあ厄介だから、厄介っていうか本当にちょっと生理的に受け付けないところがあったのかなと思って、多分狼さんは4番噛み殺したのかなと思ってますね。そうですね、なのでちょっと、まあ、2番さんの意見を聞いてからまた述べたいと思います。1番のプレイヤーは発言してください。発言してください。さっきの投票で誰、3番さんと5番さんが2番さんに入れてたので、こういう時ってさ CO をさ下流の出して出ていいの、これって出ない方がいいの。2番4番の4人のプレイヤーは発言してください。はい、ちょっと4番さんが昨日のあの発言とかがいろいろ怪しかったので、4番さんを占ったんですけど、そしたらあの村人陣営だったので、で先ほどの1番さんの考察を聞く限り、あの3番さんがあの私に入れてたということで、まあ、3番さんが黒角でいいのではないかなって思いました。どうですかね。3番のプレイヤーは発言してください。いや、猫か、え、にゃんちゃんかな。投票を始めてください。マジか、てか僕あれなんかってなると、でも3番しかなくなっちゃうね、この話的には。まあこれでちょうどいいタイムなんじゃないでしょうか。まあ、3番喋ってないしな、様になっちゃうな。3番のプレイヤー、なんで63番に入れてるって、ぶっ殺すぞお前。来た
ゲーム終了。勝ったー。村人の勝ちです。普通に勝ったー。お前騎士かよ、いちごてかー。うんこうめ。はい、最後まで動画を見てくれてありがとうございます。この動画が気に入ってくれたら高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。チャンネル登録のやり方は、パソコンの人は右のボタンから、携帯の人はね、概要欄にあるチャンネル登録ボタンをクリックしてください。そしてね、ツイッターも毎日更新してるのでフォローしてくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。